これが稲妻の両家の屋敷なのか？なんか思ってたほどそうでもないような。神里府へようこそ、お客人方。お嬢がお二人をお待ちしておりますよ。お前がずっと言ってた白鷺の姫君だよな。どこにいるんだ？屏風の後ろ。シャブ業の御令嬢はいつもこうして客人と接しているんだ。100年も続いているシャブ業の習わしだ。許してやってくれ。まあ、高貴な白鷺の姫君だからな。海を渡り長旅で疲れていることでしょう。ここへ来てもこのような形でしか会うことができず、お二方の到着をずっと楽しみにしていました。当麻からの報告でお二方に形勢を変えるほどの力があることも確認しております。昨今の稲妻ではメガリレーの遂行により人々の願いが次々と踏みにじられています。シャブ業は将軍様に仕えているとはいえ、職務上人々と最も近い立場でもあります。もともと奉行の権力は民の信頼から来るもの。このような状況を見て見ぬふりをしていては安心して眠ることすらできません。旅人さん、どうかあなたの力を私たちにお貸しください。私たちならばきっと。言ったでしょう、お嬢。そのやり方じゃダメだって。少々お待ちを。どうかお待ちください。あなたを将軍様のところへ導くことを約束します。その代わり私の三つの願いを叶える手伝いをしてください。どんな願いなんだ？三人の神の目を失った方々にまつわることです。彼らにお会いすればあなたもきっと。村を守る武人、過去にメガリレーを執行していた武士、それと天下一を目指す剣術家。はい、その者たちをできる限り助けてあげてください。私はここであなた方の帰りをお待ちしております。ではお願いします。頑張ってくれよ、みんな。これやっ、この瞬間お前は永遠を手にする。
綺麗にしませんと。おとなしくしやがる。こっちよ。せえ。燃えろ。岩の重さは安心できます。しい。くらえ。全力攻撃だ。こいつはどうだ。やっ、シェイ。風邪ひくの。綺麗にしませんと。おとなしくしやがる。俺、燃えろ。チンコしまっておこう。くらえ。みんながそばにいてくれれば。くらえ。はあ。へっ。へっ。はっ。げい。最近包帯が値上がり。だって鬼
惑に気をつけます。任せてください。やっ、よし、出発だ。おとなしく仕上がる、うん、この瞬間、お前は冒険だ、冒険、全力攻撃だ。冒険だ。こいつはどうだ。これお前って本当せっかく心配ない、まだやれる。くらえ、しませんと。せし、みんなは俺が守る。やっ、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 たっ、くらえ。心配ない、まだやれる。はあ、はい、燃えろ。やっ、はっ、し、へっ、驚け。ほっ、おとなしく仕上がれ。しませんと。こいつはどうだ。やっ、みんながそばにいてくれれば傷なんて痛まない。くらい、これ風邪ひくなよ。
こいつはどうだ。メイドの礼儀に気をつけます。岩の重さは安心できます。全力攻撃だ。おとなしくしやがった。この世界は俺に答えているのか。クライオン、こいつはどうだ。燃えろ。本当にせっかこれこの瞬間綺麗にしませんと。みんなは俺が守る。ここはこいつはどうだ。この世界は俺に答えているのか。どれどれ、彩香が言ってた人は。どうしてなんじゃ。もう何年もここにいるのになぜ。そうだそうだ、まだ心の準備もできておらん。いきなりそんなことを言われても、子供たちもまたお前と遊びたいと思ってる。頼む、考え直してくれ。あいつが言ってた人に間違いないみたいだな。あんたは手島さんを引き止めに来たのかい。手島さんはな、30年前にここに来てからずっと強盗団を追い払ったり、魔物を撃退したり、村の争いを止めてくれたり。彼は多くの心血をここ。しかしいきなりここを離れるな。できることなら手島さんに火を浴び、これからもここに残ってほしい。このことはメガリレーと関係があるのか。手島さんは何も悪くないのに神の目を押収された。その後の彼は人が変わったようだった。うまく言えないが、
彼は何か大切なものを失ってしまったようだった。村の周囲を一人で何度も回っていたかと思うと、いきなり世界を一周するなんて言い出したんだ。俺たちも別に彼をここに留まらせようとしているわけじゃない。ただ魂がぬ…どうやらみんなあの人のことを尊敬してるみたいだな。お前が手島って人だな。どうし…俺か？離れるっていうよりもどうしてここに居続けているのかがわからない。ああ、だがそれは俺が残る理由にならない。30年前どうして俺はここに来たんだ。もう何も覚えてない。神の目を奪われてからたくさんのことを忘れてしまったようだ。昔の俺はここに残りたいようだったが、今はもうそんな考えもなくなった。どこか遠くに行った方がマシだ。まあ心の中は空っぽなままだが。そうだったのか。それってお前がここに残る理由を探し出せば残ってくれるってことだよな。おーい、でも自分でも忘れてる。頑張って思い出してみるってのはどうだ。こうピキッ。そういえば以前手島さんに果物を届けた時、日記を書いていたような。俺にそんな習慣があったのか。正直もう。あったあった、その時の手島さん。面白いことを書き記しておいて大事な時に使うんだって言ってたよ。それだ。その日記を探せば手島さんを引き止めることができるかもしれない。あたり…じゃあ頼んだよ。私は先に村に帰って手島さんの状況を他のみんなに説明してくる。どれ。今日は村のみんなと一緒に着物の編み焼きを作った。俺は不器用で、今日は村で溺れていた子供を助けた。その子は自分の友達のバンブがまだ水の中にいると言った。俺今日はタコを揚げに行った。糸が突然切れた。どんなに追いかけても追いつけなかった。仕方なく、なんか全部俺、待てよ。今日はまた近くの祠へお祈りに行き、そこでずっと座っていた。お前が送ったお守りも色あせたが、それでも俺の一番大事なものだ。なんか有力な情報みたいだな。これが手島さんの日記にあったお守りか。見た感じ女の子のものみたいだな。色も模様も。これをずっと持ってたってことは手島さんの元素力が残ってるかも。これで何かできないか。動かした痕跡があるぞ。もしかして手島さん
何かお宝をここに隠してて、手島さんが30年も守ってきたお宝、きっとすごいんだろうな。これは手紙。時間、本田村。聞き覚えのある名前だな。どこだっけ。え、ってことは手島さん、ここでずっと人を待ってたのか。でももう30年も経ってるんだぞ。まだ、とりあえずこれらを手島さんに渡そう。そうだ、この日記にあるのは確かに俺の筆跡だ。お守りと手紙も、それに書いてあることはもう忘れたが、しかし俺は確かにここで誰かを待っていた。その間、毎日起きた面白い出来事を記録した。再会した時にこの30年もの月日を、いろんなことが起きたな。時間が過ぎるのは早い。もうこんなにも経っていた。どうしてこんな重要なことを忘れていたんだ。よく考えると、神の目を奪われてから自分の中が空っぽになった気がする。愛も後悔も彼女に関することも全て消えた。そうでもない、彼女が誰かさえも忘れているしな。彼女の姿、声、俺と経験した出来事、初めから彼女がいなかったかのように、全てが儚い夢だったかのように。それはもういい。こんなにも待ったんだ。これからも待ち続けよう。ただ本当に彼女に会えたとしても、名前すら口にできなかったら、彼女は悲しく思うだろうか。それを考えると、俺の心は確かに悲しくなる。おかしいな、彼女のことはもう覚えてないのに、どうしてこんな思いを抱くんだ。前もそうだった。何はともあれ、俺がここに残る理由を取り戻してくれてありがとう。ここに残って彼女を待ち続けるよ。手島さんはそんなに悲しくないって言ってたけど、なんかオイラは綾香とトーマが言ったように、神の目を失ったら願いと関係ある全てが同時に失われるのかもな。これが手島さんがあんなことになった原因だと。オイラたち手島さんの役に立てた。次の綾香からの情報だと、二人目の神の目を奪われた人って天領奉行の武士だったよな。おとなしくしやがれ。やっ、
これ命を捨てに来たか。くらえ。おとなしくしやがる。騎士の風格に気をつけます。えっ、はっ、はっ、ふっ、やっ、やっ、やっ、ふっ、やっ、たっ、くらえ。へっ、へっ、はっ、やはりダメだった。この世界も俺に応えているのか。おかしいぞ。天領奉行って将軍の管轄下にあるんだろ。稲妻の治安維持を任されてる。メガリレーもあいつらが執行してるはずだ。なんで自分たちの仲間に手を出してるんだ。うーん、わからない。ちょっと待て、あっちで。今月のお救い前、それを渡すかどうか聞いてるんだ。俺たちみんなそれを頼りに生きてんだぞ。納得のいく説明をしてもらうまで帰れると思うな。何度も言ったように、俺はお救い米なんてものは知らない。まだ嘘をつくか。命に関わる食料なんだ。お前たち武士に横領されるためのものじゃねえ。武士なら好き勝手できるってのかよ。天領奉行所に行って告発してやる。誰だ、黒沢の仲間か。いやいや、オイラたちはただの通りすがりだ。なんだか騒がしかったから。そうか、ちょうどよかった。お前たちからも何か言って。こいつは黒沢っていう武士で幕府軍の人間だ。幕府軍はこの近くでお救い米を配っていて、こいつがその責任者でな。以前はこいつに会えばお救い米を分けてくれたのに、急にくれなくなったんだ。きっと欲に負けて食料を横領するつもりなんだよ。その食料がなきゃ俺たちの気持ちは考えてくれないのか。昔は心優しいお方だと思ってたのに、どうやら他の武士と同じで、あっと通りで神の目も奪われるわけだ。雷電将軍もこんな奴に国を治める手助けをしてほしくないだろう。こいつが綾香の言ってたやつか。でも、なんで綾香はこんな奴の手助けをオイラたちにさせようとしてるんだ。とりあえず、この黒沢って武士がどう思ってるのか聞いてみよう。何がお救い米だ。そんなこと聞かされてない。あいつらがどこからそんな噂を聞いたか知らないが、きっとそれを使って俺をたかりに来たんだ。俺にお救い米があるとしたら、こんなに貧しいわけないだろう。笑えるぜ、俺も食べるものにありつけてないってのに。用がないならもう行ってくれ。まだやることがあるんだ。確かにそれは本当のことだ。幕府軍に奴、俺がメガリレーに対して不満を持ってるとか、仕事をサボってるとか、雷電将軍に忠実じゃないとか言って、
俺の神の目を押収しやがった。おかしいな、お前もメガリレーの執行者だろ。なんそれは正直もうただあの時は毎月何かをやっていたことだけは覚えてる。今はもうやる気すら起きないが、忘れただけならまだしも、心がなんかモヤモヤするんだ。誰かに借りがあるのにそれを思い出せないみたいな。お救い米と関係はあるのか。お救い米の横領なんてしてない。言っただろ、お救い米があったらこんな苦しい生活誰。それに俺の家はさっき放蕩団に強盗に入られたばかりだ。で放蕩団を追っている途中、あいつらに止められたんだ。信じないって言うなら放蕩団どもを懲らしめて俺の家にお救い米があったかどうか聞いてみるといいさ。うー、嘘を言っているようには見ても確証はない。やっぱり放蕩団のやつを捕まえ、放蕩団が残した痕跡をたどれば見つけられるはずだ。兄貴、今日はなかなかのし、俺たちが行った武士たちの家、貧しかった一人を除けば他はみんな裕福でがっぽり稼げた。これくらいどうってことね。今日の成果は俺たちが億万、今日ここからお前たちを引き連れ盗っ人の世界で偉業を成し、一躍有名になった。兄貴万歳。どうやらあいつらがオイラたちの探して、相手を間違えたら。だあ、そうだ。はあ、でや、やっ、ふわって、そりゃ、しえ、でや、や、でや。実はどうだ。やっ、やっ、みんながそばにいてくれる。やっ、任せてくれ。すまんすまん。に入って黒沢。ああ、覚えてるぜ。まさかあいつに言われてきたのか。くそ、なんてついてないんだ。黒沢の家はどうだったんだよ。食料が。食料なもんねえよ。汚ねえ家ん中だったぜ。そういえば他の奴らに見られたくなかったから戻ってから開けようと思ったんだが、そんな時にお前らに捕まっちまった。いっそこの箱で手を打つってのはどうだ。まだ少しは誠意が残ってるみたいだ。あ、これは
借用書。それにたくさんあるぞ。雑貨店の葵さんから借りたお金の借用書みたいだ。うわ、一体どういうことなんだろう。おい、お前たちはもう行っていいぞ。へい、ありがとうございます、若頭。借用書で手を打てたってことは俺たち儲かったんじゃない。早くつらかるぞ。忍耐と
何でもありなつくも仏、何かお求めですか？それとも何か聞きたいことでもあるのでしょうか？黒沢さんのお友達でしたか。お客様は黒沢さんの代わり。いや、オイラたちはただこの借用書のことを知りたくて。黒沢さんはどうしてこんなにモラを借りたんだ？ここで何か貴重なものでも買ったのか？そうですね、黒沢さんは定期的にここで大量の食料を購入されています。上からの配給ではなく彼自身のモラで。しかし近頃は食料も値段が上がり、黒沢さん自身の俸禄では足りなくなったのでしょう。その時から借用書でモラを借りながら以前と同じ量の食料を交換するようになりました。お救い米ってそういう経緯だったんだな。でもなんで昔と同じ量を買ってたんだ？食料の値段が上がったんなら少なめに買えばいいだろう。考えてもみてください。お救い米を受け取りに行く人々はその食料がどれほどの期間持つか事前に考えておくのが普通ですよね。昼夜問わず綿密な計画をしたにもかかわらず手に入ったのが予想より少なかったら、きっとがっかりするでしょう。黒沢さんはそういう思いをさせたくなかったんだと思います。人々の気持ちを大事に思い、借金をしてでも以前と同じ量の食料を変えてきたのです。過去に渡してきた食料は黒沢さんが全部自分で買ったものだったのか。なのに周囲の人から感謝されるどころかずっと責められて。人の態度は自身の置かれている状況によって変わるものです。生きるということに関してほとんどの人は他のことに気を回す余裕がなくなります。私からすれば黒沢さんがお救い米の出どころを最初から話していればこのような面倒事も減っていたと思います。もちろん減るだけですが、彼がしたことは花から骨折り損のくたびれ儲けです。彼がどうしてお金を払ってお救い米を買ったのか、どうしてそれを公表して感謝されることをしなかったのか、私にも分かりません。もし気になるのでしたら黒沢さんに直接聞いてみてはいかがでしょう。ああ、そういえば彼は神の目を押収されたばかりでしたね。それは厄介ですね。もし借金を返せないのでしたら彼が大事にしていた刀を売るしかないかもしれません。刀？なんだそれ。黒沢さんから聞いていませんか？一年中身につけているほど彼には大事な刀があるんです。私も昔彼にその刀の来歴を聞いたのですが、これは父から譲り受けたものでどんな高値でも売らないとだけ言われました。当時は少し残念に思ったほどです。何せ私はこの世の万物は値段で測ることができ、相応のモラを払えば何でも買えると思っていましたので、黒沢さんに刀の事情を聞いてみてください。あなた方の探している答えはその刀にあるかもしれません。もちろんその前にこちらでのお会計を済ませてくださいね。でもオイラたち何も買ってないぞ。情報も売り物の一つ。そうでしょ。まあ確かに黒沢さんの情報は高くはつきませんね。特別秘密にしてくれとも言われていませんし。そうですね、少なくともお救い米の事情が分かったんだ。それと黒沢さんがずっと持ってる刀のことも本人に聞いてみよう。何か思い出すかもしれない。
の二人は。まだ続けるなら刀を抜くと言ったら二人とも言ったよ。やっぱりこいつは言葉で話すよりも便利だ。もしかすると俺も。そういえば宝刀団のことはもう調べたのか。大体こんな感じだ。お前は確かにお救い米を配ってたけど、自分のお金で買ったものだったんだ。どうして昔の俺はそんなやつだったのか全く覚えがない。今お前たちに言われ振り返ってみても何も思い出せない。昔の俺はどうしてそんなことをやってたんだ。骨折り損じゃないか。理解できない。でも確かにさっきこの刀を握ってあの二人を脅そうとした時、体が本能的に抵抗するのを感じた。この刀、昔は俺の親父が小さい頃親父からそれを盗んで近所のガキたちの前で見せびらかしたのを覚えてる。親父はなんて言ってたっけ。おか神の目が奪われてから何か大切なものを忘れたような気がするんだ。記憶のところどころに大きな空白があって、どう言っただ。親父はこの刀には自分の心情があるって言ってたのを覚えてる。親父が亡くなる直前、その時に言ってくれたんだ。この刀を持てばきっと。あれ、よく見ると刀の絵に何か文字が刻んであるぞ。旅人、何が刻んであるのかわかるか。仁義。それだったらこの状況も説明がつくような気がするな。借金をしてでも他人の幸せを願う、それが俺にとっての最大の願いだったんだろう。だが仁義なんて何になる。その道に従って自分の金でお救い米を買った。結果天領奉行に神の目を奪われ、俺が助けていた人々からも理解されない。なのにあいつらに刀を向けた時、それでも心が痛んだ。俺は善人になんかなれない。悪人にも。じゃあ俺は一体。こいつもかわいそうな人だったんだな。借金のことはトーマに相談してみよう。サブ業なら支援してくれるだろ。大事な刀を売るわけにはいかないからな。おお、願いを失うのって恐ろしいことなんだな。お前に神の目がなくてよかった。次の神の目を失った人のところに行こう。なんか城内の外国人が増えたな。俺の気のせいか。悲しむな。師匠ならきっと無事だ。以前道場破りに来た奴らはどれだけ強くても師匠が任して追い返してたじゃないか。それでも私心配で。だって昔はどんなに危険な局面に陥ろうと師匠は動揺しなかったんですよ。それは師匠が邪気に取り憑かれたからだ。
今回行われる邪気払いの儀式が終われば師匠もきっと元ど何かあったのか。君たちは誰だ。暇を持て余した野獣馬か、それとも師匠が邪気に取り憑かれてる隙を見て騒ぎを起こしに来たのか。どっちかは知らないが、さもないと俺の剣で切らせてもらう。違うんだオイラたち。弟子入り。そうそう、オイラたち明鏡止水流がすごいって聞いて、それを学ぶためにはるばる遠くから弟子入りに来ても、ここに着いたら邪気とかなんとかが聞こえてきて。君たちの服装、確かに現地の人間ではないみたいだ。すまない、最近ここに来て面倒を起こす人が多くてな。俺たちも警戒心が強い。あいにく俺たちの師匠は今邪気に取り憑かれてしまって、まだ体が回復してない。今弟子入りさせることはできない。どうやら確かに本気で弟子入りしたいみたいだな。わかった、妹弟子と一緒に君たちに師匠の状況を説明しよう。それを聞いてから帰るかどうか自分たちで決めてくれ。俺たちの師匠はドモンという。この名前は君たちも聞いたことがあるだろう。独学で剣術を学び、数々の有名な剣術家を任してきた。いっぱいもせずに。師匠は言ってたよ、自分の目標は天下一の剣術家になることだって。俺たちの修行に付き合ってる時も自分の剣術を磨き続けてた。そんな師匠の情熱に感化された俺たちは師匠の後をひたすら追いかけてたんだ。それなのに、少し前に師匠の神の目が奪われてから、何かおかしなことをずっと言い続けていて、私たちにも剣の修行をするなと。兄弟子と相談した結果、師匠はきっと邪気に取り憑かれたのだと考え、